それはコメント欄でユタポン大丈夫時間時間って来てるんですけど、あの保護者付きで来てるんで大丈夫です。はいはい、保護者付きだったら大丈夫ですか、ね、まあ、室内でね、大人こんだけいてお父さんもいたら、はい、ということで時間大丈夫です。確かに、はい、外ね、ほっつき歩いてたらね、ちょっと来てるかもしれないですけどねはい、ということで全然時間は大丈夫です。あと義務教育、あの、あれか性病院に来ユタポン、ユタポン、え、大丈夫なのかな、まあ、いいじゃないですか、まあ、いいんじゃないですか、ユタポンはもうスペシャルですから、まあ、確かに、はい、冒険家ですから、そう、冒険 しに来てるからね、はい、まあ海賊と一緒よ大丈夫あ、保護者付きなら大丈夫ってらしいです。おー、はい、あ、そうです、保護者付いてるんで大丈夫です。はい、はい、ということで、ちょっと待ってください。はい、見た限り22時以降ダメだよって、保護者付きでもダメって書いてある。本当に結構コメントは多いですよね。そ、調べますか。お金出てないですよ、ギャラが出てないから。はい、うん、今日はギャラが出てないんで仕事ではないんで、労働基準法に引っかかる引っかからないでは仕事ではないっていうか、条例ですかね、東京都の条例なんですかね。ちょっと詳しい人います、ね、もしそうならユタポンは明日とかになるかな。不利厚生的なやつって書いてますよね。 YouTube も引っかかるとか書いてますね。え、労働ならダメだよ、保護者付きで。労働じゃないでしょ。労働ではないですか。労働で、まあ、お金払ってないんで、それも関係ないです。こういう時にちょっと詳しい人いないですか。生放送はダメ、本当に確認したけどダメっぽいみたいな、グレーゾーンって言ってる人も結構います。まあ慎重にやってみたいな。そうなん。じゃあユタポンが家で夜10時以降に動画撮って YouTube アップしたらそれは違法ってこと。ん、生配信は、要はユタポンが夜10時以降自分が生配信ってやつが出るじゃないですか。はい、それでアウトっていう理論ですよね。いや、家にいる分にあるじゃないですか。あ、外だったら、だったらだもん、うん、家だったら。じゃあ今日ここがユタモンの家やね確かにここにユタモン泊まると。ここに泊まったら確かにお泊まり会みたいな感じですもんね。はい、しかもパパもいるし。じゃあちょうど今コメント欄にあの岡の法律事務所って書いてあるんで、ちょっと電話してみます。お、知り合いの岡の、あ、あの人事務所に、はい、なんかこれこれさんの配信みたいになってますね、ちょっと。はい、あの弁護士系 YouTuber 僕知り合いなんで、あの、素晴らしい。はい、今電話してみます。確かにそれおもろ。たけし弁護士出てくれ、出てくれ、頼む。めっちゃ聞きたいですね、ちゃんとマイクが。ここか、聞こえてます、皆さん音拾えてますか、これ。必ずナッシングにならないといけないって書いてあります確かに必ずナッシングにならないといけない。やば、必ずナッシングにならないといけない。うわ、たけし弁護士出ない電話、飲んでんのかな。ありえるな。他なんかいます、知り合いの弁護士さん。お金関係ないのよってなるんですけど、じゃあやっぱだって仕事かどうか判断ですよね。ちょっとその辺の普段なんか弁護士さんが仕事で関わんなそうな問題だからね、お金取れたりとかしないじゃないですか、それで裁判になったりとか。はいはいはい、はい、すぐ分かんないかもしれないですね、通じても。一応今あの僕の知り合いにかけてます。ひろゆきさんはとか書いてあるんですあ、どうもお世話になります。あのちょっと知ってたらでいいんですけど、もしあの中学2年生が未成年が、14歳ですかね、13歳か14歳が10時以降生配信に出ても大丈夫ですかね。あ、ちなみに保護者同伴なんですけど、お父さん同伴でギャラはなくて、要はプレゼンしてお金がもらえるってなったら後日お金が発生するみたいな。ありました、はい、ありがとうございます。ありがとうございます、失礼します。はい、まだ大丈夫です。あ、
はい、ダメそうですね。ありがとうございます。ダメ臭いです。どうやらダメ臭いです。すみません、失礼します。あのですね、お金が発生してしまうと、アウトっていうことなんで、ユタボン君がもし例えばそのガチでお金取り来てるプランだったら、あれですけど、そのギャグ枠とか夢を語りに来たみたいなパターンだったら、僕らがそのお金とかじゃなくて、グレート、グッドみたいな、その審査員みたいな感じでちょっと思考を変えて、そういうのでいけば多分いける。え、そうなんですか。じゃあ大丈夫なんですか、出て。いや、そのギャラが発生したりとかお金が発生して仕事になっちゃうとダメみたいな。 お父さんに渡したりいや、お父さんに渡してもそれ仕事やろ。それ誰が受け取るの。お父さんだけで出るか、ユタポン君がお金関係なく出るか。お父さんだけ大丈夫って言い切れないですけど、お金が発生するとダメな可能性が高いよっておっしゃってました。なるほど、まあ超グレーというか、まあ曖昧ですよね。まあでもコメント欄がやめとこうが多いっすね、はい、やめときますか。明日のトップバッターですかね。明日のトップバッターにしますか。はい、すいません、そこはちょっと、まあ無理だったら無理だったね。はい、仕方がないです。無知すぎました。そうなんすね。生配信ダメなんすね。ちょっと明日よろしくだけ言ってってもらうとかね、せっかくなので。確かに。でも、もう出たらアウトってことなんですか。いや、お金発生してもらえば大丈夫な可能性高いのと、まだ10時ちょうどなんで一瞬出てもらう分にはいいかもしれない。いや、でも危ないですかね。はい、やめときますか。やめときましょう。はい、じゃあやめときます。おめでとうございます。ユタボン君、ご心配。